今日は私に付き合ってくれてありがとう。すっごく楽しかった。どういたしまして、かなちゃんも誘ってくれてありがとう。今日はってまだお昼にもなってないよ。そうだね。これからどうしよっか。もう少し朝顔市を回ってお茶でもする？いいね。暑くなるって予報だし、かき氷とか夏っぽいもの頼みたいな。それならリコちゃんに教えてもらったぴったりな喫茶店があるよ。最近かき氷を始めたみたい。あ、あのおしゃれなところだよね。行きたいなって思ってたから嬉しい。じゃあ後で案内するよ。その前に喉渇いてない？カナンちゃんよくわかったね。実はそうなんだ。何か飲み物を買ってこよっか。実はもう買ってあるんだ。よし、すき家に。